中日との開幕カードを勝ち越した巨人ファームでも若手選手たちが一軍昇格を目指し日々奮闘しています。イースタンリーグでは7試合を消化し現在のところ4勝3敗となっています。今回の動画ではここまでのファームの選手たちの成績を見ていき一軍昇格のチャンスは出てくるか考察していきたいと思います。このチャンネルでは巨人を中心にプロ野球に関する様々な動画を投稿しています。よろしければチャンネル登録、高評価、コメントをお願いします。ぜひ最後までご覧ください。まずはドラフト1位の高卒ルーキー浅野翔吾選手。ここまで全7試合に出場し18打数5安打5安打のうち2本が2塁打となっています。フォアボールも4つ選べていて選球眼のいい選手という印象です。スタメン出場した試合は全て1番打者として起用されており、球団としても将来の1番打者として育てていきたいという意図が見えます。太田大志選手や岡本和真選手などにもあったように、過去の高卒ドラフト1位ルーキーの野手には1年目から1軍でのお披露目的な昇格があるので、浅野選手の姿も今シーズン中に東京ドームで見られるでしょう。それまでファームでも今くらいの成績を維持し続けてもらいたいです。参考までに岡本選手の高卒1年目でのファームの成績を見ておきます。浅野選手にも最低限この成績くらいを残せるよう頑張ってもらいたいです。ちなみに高卒1年目の時の岡本選手は1軍でも横浜スタジアムで砂田選手からホームランを放っています。続いてドラフト2位の大卒ルーキー萩尾雅也選手。ここまで6試合に出場し20打数6安打という成績です。特に4月1日の試合では満塁ホームランを含む猛打賞1試合で7打点と大爆発しました。萩尾選手の最大の魅力はその打力だと思いますので、ファームではもっともっと打ちまくってもらいたいです。萩尾選手が1軍で起用されるならセンターかレフトになってくると思います。オコエ選手、ブリンソン選手にアクシデントがあった場合はファームにいる右の外野手では昇格の有力候補になってくると思います。そうなった場合に呼ばれるよう2軍では圧倒的に打ちまくってもらいたいです。現在2軍で一番打撃の状態がいいのは菊田博和選手です。ここまで5試合に出場し16打数7安打直近の4試合で3本のホームランを放つ絶好調ぶりです。菊田選手は今年で高卒4年目を迎えますが、まだ1軍での出場経験はありません。2軍では主にサードを守っていますが、ポジションを考えるとなかなか1軍から声はかからなそうです。こういう選手のためにもセリーグに指名打者が欲しいと感じます。菊田選手が昇格するためには1軍の首脳陣が放っておけないほど打ちまくるしかありません。今シーズン中の1軍デビューを期待しましょう。今シーズンにレギュラー取りも期待されていた増田陸選手ですが、2軍降格後の公式戦では4試合に出場して13打席連続ノーヒットとなっています。先日は3軍の試合にも参加していました。キャンプは1軍からスタートし猛アピールをしていましたが、実戦でなかなか結果が出ずに苦しんでいます。その間に後輩の中山選手が内野手のバックアップとして結果を出し役割を奪われた形となっています。期待しているファンの方も多いと思いますので、なんとか実戦で結果を出してもらい、気持ちあふれるプレーを1軍の舞台で見せてもらいたいです。もう一人期待されていた秋広優斗選手はここまで6試合に出場し16打数4安打ホームランも1本放っています。秋広選手も実戦でなかなか結果出ず1軍には残ることはできませんでしたが、今シーズンで高卒3年目となっており、岡本選手がレギュラーに定着したのは高卒4年目の時でした。来シーズンからの1軍定着を目指し、今シーズンは2軍でホームラン王を取るような活躍を見てみたいです。左の長距離打者は現在のチームにも少なくなっているので、長打力をしっかりとつけてもらい、実戦で結果を残して来季のレギュラーにつなげてもらいたいです。惜しくも開幕1軍に残れなかった岡田悠希選手はここまで6試合に出場して17打数5安打という成績です。
ホームラン1本含む長打2本、フォアボールも3つ選んでいて、本当にいい打者に育ちつつあるという印象です。近い将来に2009年の亀井選手のような活躍をしてくれそうな予感もあります。現状1軍には6名の外野手が登録されていますが、梶谷選手の復帰もあり、岡田選手が1軍に残っていてもなかなか出番はなく、それならファームで打席に立っていた方が本人のためにもいいと思います。ブリンソン選手の打撃の状態が上がってこなければ、センターのポジションを岡田選手との併用にしていく可能性も考えられます。そのためにもファームでしっかり結果を出し続け、いつ1軍に呼ばれてもいいような状態をキープしておいてもらいたいです。昨シーズンのレギュラー、ウォーカー選手は6試合に出場し16打数4安打、ホームラン1本という成績です。外野守備を重視するという今シーズンの方針からも、かなりの打撃成績を残せないと、ウォーカー選手に昇格の機会は巡ってこないように感じます。先ほども言及しましたが、やはりセ・リーグにも指名打者が欲しいです。交流戦の時には、指名打者で起用される筆頭候補になってくると思うので、2軍でも腐らずに結果を残し続けてもらいたいです。今シーズンの復活が期待されていた松原聖弥選手ですが、ここまで5試合に出場し11打数1安打となっています。規定打席に立ち、2桁本塁打を放った実績がありますが、今シーズンで28歳と若手とは言えない年齢にもなっており、ファームでも他の若い選手にポジションを譲る日々が続いています。復活を期待したいですが、左の外野手では岡田選手の台頭もあり、チーム内での序列も下がっていると言わざるを得ないでしょう。残念ではありますが、本人のためにも出場機会を得られるチームへのトレードもあるかもしれません。強肩が売りの山瀬慎之介選手が、打撃でも力をつけてきています。ここまで5試合に出場し、12打数5安打で、ホームラン1本という成績です。チーム内での捕手でも、現在1軍に登録されている3名の捕手に続いて、4番手という位置につけているでしょう。上の3名に故障などがあった場合は、1軍に呼ばれるのは山瀬選手になってきます。年齢的にも今年で高卒4年目と若く、現在のチームでは将来の正捕手、筆頭候補となっています。今シーズンも必ずどこかで1軍での出番も来ると思うので、まずは2軍の正捕手としてしっかりと経験を積んでおいてもらいたいです。投手陣に目を向けると、先発投手では山崎伊織選手が実戦復帰していて、2軍ではすでに3試合登板しています。直近の先発登板予定の試合は雨で流れてしまいましたが、開幕ローテ6人の中で調子が悪かったりアクシデントがあれば、昇格の筆頭となるのは山崎伊織選手になってくると思います。高橋優希選手も実戦復帰しています。ここまで2試合に先発登板し、まだ長いイニングは投げられていませんが、結果を出せば1軍での出番も回ってくるでしょう。高卒2年目の石田隼人選手も2軍では先発登板を続けています。ここまでを大崩れするような登板はなく、このまま順調にいけば今シーズン中の1軍デビューも大いに可能性があります。今週も2軍では6試合が予定されているので、誰が先発登板するのか注目しておきます。そして1軍では横浜、広島とのビジター6連戦となります。6試合のうち4試合の相手の先発にサウスポーが予定されていますので、スタメン起用されるであろうオコエ選手の活躍にも期待しておきましょう。坂本選手とブリンソン選手にも早く1本が欲しいです。ご視聴ありがとうございました。また次の動画でお会いしましょう。